生活をやってるということで、あ、それでありがとうございます。まあ、僕も同じくね、さっきゆうたくんが話してたように2011年の東北震災を、まあ、きっかけみたいなもんですけど、まあ、その何年か後に北木島に移住することになるわけですけど、それでまあやっぱり自給自足生活ですね、やっぱり人間の原点に立ち戻らないといけない時代じゃないかということに、もう思いっきりなんか胸につまされて思わされたので、そういう生活に入って、まあ、3年飲まず食わずじゃないけど、金はないのになぜか、飲めて食えてみたいな生活ができてしまった北木島パワーに感謝ということで、なんかこんな人たちにも出会えたのはもう北木島パワーだと思っています。ということでボブマリーをお願いします。